退院祝いしよう。家族全員呼ぶから、料理とお酒の用意よろしく。夫をかばい事故に遭い、3ヶ月の入院を終えて自宅に帰った私だったが、帰って早々、義母に退院祝いの準備をしろと言われた。いつも防波堤になってくれる夫もおらず、義母の言う通りに私は娘と共に準備をすることに。食事の準備の最中、お酒がないことに気がついた私は、料理を娘に任せ、近所のスーパーへお酒を買いに出かけた。大量のお酒をリュックに詰め込み、フラフラな状態で家路に着いたのだが、ある人がその姿を見ていた。その結果、義母は地獄のような日々を送ることになる。私の名前は二宮由子、45歳。飲食店で週4日パートをしている兼業主婦だ。私は26歳の時に友人の紹介で出会った夫の同い年の優吾と2年の交際を経て結婚。優吾は誠実で真面目な性格をしている。仕事も大手企業に勤めていて、つい先日役職に就くことになったばかりだ。優吾の真面目に仕事に取り組むところが評価されたのではないかと思っている。結婚後は子宝にも恵まれ、娘のひなを出産。家族3人、充実した日々を送っていた。ひなも15歳になり、手がかからなくなったため、子育ても一段落し、夫婦で過ごす時間を取れると思った矢先、優吾が昇進。少し残念だと思っていた時、優吾が夫婦で過ごすため、有給を取ってくれ、夫婦でランチに出かけることになった。しかし、まさかそのお出かけがきっかけで、あんな事態に巻き込まれることになるとは。私は結婚するまで介護士として介護施設で働いていた。結婚後を続けるつもりだったが、優吾から家庭に入ってほしいとお願いをされた。奥さんには家で家庭を守ってほしいんだ。ゆい子さえ良ければ仕事を辞めて専業主婦になってもらえないかな。仕事自体は好きだったので迷った部分もあるが、今後子供を産むことなども考え、優吾のお願いを聞くことにして、専業主婦になることにした。ひなが生まれてからは、初めての子育てで家事と育児に追われ大変だったが、優吾が協力してくれたおかげで乗り越えることができた。専業主婦として家事と育児をメインにしていたのだが、ひなが中学生になったのを機に、優吾に外に働きに出たいと相談。ひなも中学生になって手がかからなくなったからパートを始めたいと思ってるんだけどどうかな？時間持て余しちゃって落ち着かなくて。ゆい子は働いていないと落ち着かないタイプだもんね。不要の範囲内であれば俺は構わないよ。自分の興味ありそうな仕事を始めてみたらどうかな。優吾から働いてもいいという許可をもらったので、家の近所の飲食店でパートを始めることにした。優吾もひなも喜んでくれ、パート先の人もいい人ばかりで楽しく仕事をしていたのだが、ただ一人私が働き始めたことを気に入らないと思っている人がいる。それは夫の母である義母だ。義母は家から車で15分ほどのところにある義実家で義父と2人で暮らしている。義母は結婚当初から私のことが気に入らないようで、会うたびに嫌味を言ってくる人だった。なんか冴えない子ね。優吾にはもっといい人がいるんじゃないの？結婚の挨拶の時にそんなことを言われ、一時は優吾との結婚を諦めようとしたほどだ。母さんが本当に申し訳ない。ちゃんとゆい子のことを守るから結婚してほしい。優吾が防波堤になってくれると言ってくれたので結婚に至った。優吾は宣言通り防波堤になってくれ、義母から私を守ってくれたが、それでも義母は優吾の隙をついては私に嫌味を言ってくる。
ヒナを出産した時も、ユーゴがいない隙を見て、ひどいことを言われたことがある。女の子ね。跡取りを産まなきゃ、うちの嫁とは認められないわね。次は頑張って男の子を産みなさいよ。女なんて、どうせ嫁に行くだけしかできないんだから。義母にそう言われた時は、義母が帰った後、ヒナを抱きしめて泣いた。しかし、結局その後2人目を産む前に、私が子宮の病気になってしまい、子供を諦めることになったのだが、その時もひどく罵られた。欠陥品や出来損ないなどと言われたのだが、たまたまユーゴが帰ってきたタイミングで聞かれてしまい、ユーゴが大激怒。ユイコになんてこと言ってんだよ。俺の目が届かないところで、今までも何度かこんなことしてたのか。ユイコに謝れよ。ユーゴの剣幕に恐れた義母が涙ながらに謝罪し許したのだが、それ以降は極力ユーゴがいない時は関わらないようになり、近所に住んでいるものの会うのはお盆とお正月のみだった。私のパートについて誰から聞いたのかはわからないけど、おそらく近所のおばさんの井戸端会議ででも耳にしたのだろう。こういう時、近所に住んでいると困るものだ。そしてある日、義母は私のパート先にやってきて、店内で大暴れするという気候をしでかした。大手企業の旦那がいるのに、嫁が働くなんてみっともない。今すぐこんな仕事を辞めなさい。することがなくて暇なら、うちに来て家事をしなさい。なんとか義父に連絡して回収してもらったが、恥ずかしいやら申し訳ないやらで、顔から火が出そうだった。ユーゴに連絡し、その日のうちに菓子折りを持って店に謝罪に行ったが、店長は快く謝罪を受け入れてくれ、パートもそのまま続けられることに。ユーゴにも義父にも怒られた義母は、それ以降はおとなしく店に突撃してくることはなかった。その後は義母のことなど気にすることなく、楽しく仕事をすることができ、性に合ったようで働き始めて、気づけば2年以上の月日が流れていた。パートが休みで家でゆっくりとしていたある日、仕事中のユーゴから電話がかかってきた。急にごめん。ユイコのパートの休みって月水金土だったよな。そうだけど、それがどうしたの？平日に有給が取れそうなんだ。久しぶりに夫婦でゆっくりランチに行こうかと思って、念のために確認したんだ。私のパートの休みの確認をするための連絡だった。ユーゴが昇進してからというもの、夫婦で過ごす時間が格段と減ってしまい寂しいと思っていた。そんな矢先、ユーゴはそんなことを考えてくれてると知り、私はすごく嬉しい気持ちになった。そして、それから数日後、ユーゴの有給と私のパート休みの日にランチに出かけることとなった。相変わらずラブラブだね。デート楽しんでね。ひなには前日出かけることを伝えたのだが、学校に行く前に茶化されてしまった。夫婦で準備をし、近所にあるカフェに向かうため、散歩がてら2人で歩いて向かっていた。たわいもない話をしながら横断歩道を渡ろうとした時のことだ。ユーゴが信号が青になっている横断歩道に足を踏み入れようとしたら、こちらに猛スピードで車が向かってきているのが見えた。しかし、ユーゴは気づいていないようで、そのまま渡ろうとした。このままではユーゴが惹かれてしまうと思った私は、口より体が先に動いていた。そして、ユーゴを横断歩道の内側に突き飛ばし、ユーゴの身代わりになった私は、自ら車の前に飛び込んだ。その結果、私は猛スピードで走ってきた車と交差点に停車していた車に挟まれる形になってしまった。一瞬何が起こったのかはわからなかったが、激痛なのだけはわかった。ユイコ！ユイ！頭の片隅でユーゴの悲痛な声が聞こえていたが、返事を返したくても声が出なかった。
そして知らないうちに私は意識を飛ばしていたのだった。その後、私が目を覚ましたのは1週間後のこと。体が激痛で一体何があったのかと考えたのだが、涙で顔がぐちゃぐちゃな優吾とひなの顔を見て事故に遭ったことを思い出した。ゆい子、よかった。ママが助かってよかった。二人は涙まみれな顔で私に抱きついてきた。あんな状態で助かったんだと人事のように思えた私だった。私はあの後すぐに緊急搬送されたそうだ。何でも信号無視で猛スピードで走ってきた車だが、別件でパトカーに追われていて、私をひいたことでその場で追ってきていた警察官に逮捕されたらしい。ひいた犯人はおそらく処罰が下されることになるとのことで、今後のことは相手の両親が対応してくれるとのこと。涙でぐちゃぐちゃなひなの頭を撫でようとしたとき、手に違和感を感じた。先生、なんか腕が上がらないんですけど。優吾の横にいる医師に聞くと、医師は言いづらそうに口を開いた。実は、両腕が車に挟まってしまった影響で、腕の損傷がひどく、助かるには切断するしかなかったんです。修復のしようがなかった腕は肘から下を切断するほか治療法がなかったと説明する医師。突然のことで驚きを隠せなかった私だったが、医師に布団をめくられ自分の腕を見てようやく現実なんだと理解した。ゆい子ごめん。俺のせいで、こんな、本当にごめん。これからは俺がゆい子の手になるから。優吾はおえつを漏らしながら私を抱きしめた。あまりにも突然のことで呆然とするしかなく、優吾に声をかけてあげられる余裕が私にはなかった。その後、優吾とひなの献身的なサポートのおかげで、ようやく両腕がない現実を受け入れられるようになった。優吾とひな、リハビリの先生と共にリハビリを頑張り、3ヶ月の入院を経て、私は退院することとなった。これからの生活は、義手をつけて生活をすることになる。とりあえずは仮の義手で生活をし、今後自分の義手を作る予定にしている。私が装着している義手は、節電義手というもので、モーターで指を動かすことができる。そのため、生活でもできる範囲が広がり、不自由なことが少ない。退院当日は、優吾とひなが迎えに来てくれ、そのまま自宅へ帰ることになった。自宅へ帰る途中、優吾は申し訳なさそうに私に声をかけてきた。ゆい子、ごめん。父さんたちがゆい子にどうしてもお礼が言いたいって言ってるんだけど、家に呼んだらダメかな？少し迷ったものの、義両親も心配してくれているのだと思い、許可をした。それから自宅に着き30分が経った頃、義母が一人で我が家にやってきた。義父はどうしたのかと優吾が聞くと、急遽知人の葬儀で出かけてしまい、終わり次第こちらに来るとのこと。とりあえず、義母を家に招き入れようとしたとき、優吾のスマホが鳴り出した。どうやら会社で大きなトラブルが起こったらしく、今すぐに会社に来てほしいとのことらしい。でも、今日は。私のことは気にしないで。すぐにお父さんも来るだろうし、ひなとお母さんと待ってるわ。不安そうな表情でこちらを見る優吾にそう言うと、少し安心した顔をし、颯爽と優吾は会社へと行ったのだった。家に残された私とひなと義母は、とりあえずリビングで義父や優吾の帰りを待つことにした。ソファーに腰をかけようとすると、義母に突然阻止されてしまった。退院祝いしよう。家族全員呼ぶから、料理とお酒の用意よろしく。さっさと用意に取り掛かってちょうだい。お母さん？用意って、私がですか？あなた以外に誰がいるの？
さっさと動きなさいよ。義母からの言葉に戸惑ってしまう私。しかし、義母は私が用意して当然といった感じで、義妹家族や親戚などに連絡をし始めた。あまりの義母の自分勝手さに、さすがに抗議するも、義母はどこ吹く風。手がなくなったぐらいで大げさなのよ。そんなことどうでもいいから、さっさと用意しなさいよ。本当にのろまで困るわ。ひどい。義母の心ない言葉に、ひなが今にも泣き出しそうな声で義母に訴えかけるも、全く興味がなさそうな様子。私は仕方なくひなの手を引き、キッチンへと向かうのだった。冷蔵庫を開けると、買い物に出かけないでいいように、優吾が様々な食材を揃えてくれていた。しかし、慣れない義手で料理を作るのが難しいため、ひなに指示をして作ってもらうことにした。料理を作っている最中、お酒がないことに気がついた私は、リュックを背負い、近くのスーパーに買いに行くことにした。できることなら義母に言ってもらいたいところだが、そんなこと頼めばさらに悪態をつかれると思い、自分で行くことにした。スーパーに着き、支払いとリュックにお酒を詰め込むことはできたものの、背負うのは何度チャレンジしてもできなかった。申し訳ないが、店員さんにお願いをして背負わせてもらい、店を後にした。リュックが重すぎて、ふらふらしながら家路に着いたのだが、その光景をある人に見られていたとは。家に着き、リビングに行くと、義母はソファーに横たわり、テレビを見ていた。私は大きくため息をつき、キッチンへと向かった。そしてキッチンに入ると、ひなが私の指示通りに料理を作ってくれていた。ひなごめんね。一人で任せっきりにしちゃって。私がそう声をかけると、ひなは急いで私に駆け寄り、リュックを下ろしてくれた。私が買いに行けたら、ママがこんな重いものを持たなくて済んだのに、本当にごめんね。ひなは消えそうな声でそう言い、私に抱きついてきた。私は大丈夫だと伝え、ひなの頭を撫でた。ひなと協力し、料理をしていると玄関が騒がしくなったかと思うと、義母が呼んだ義妹家族や親戚が到着したようだった。私とひながキッチンに立っているのを見て、皆口を揃えて、大したことなくてよかったと声をかけてきた。3ヶ月も入院するからどれだけ重症かと思ったけど、なんともなさそうだね。心配して損したわね。そうなの？大げさなのよ。今日はゆいこさんが用意するから、みんなはゆっくりしてね。義母がそう言うと、義妹や親戚たちは、冷蔵庫から勝手にお酒を出すと、当たり前かのようにお酒を飲み始め、料理を催促し始める。両腕がなくなったことは大したことじゃないのか、と思っていると、横にいるひなが目にいっぱい涙をためていた。ママはこんなに頑張ってるのに、こんなのって。ひなの顔を見て胸が締め付けられる思いだったが、この人たちに何を言っても仕方がないと思ってしまう。涙を我慢しているひなだが、今にも大粒の涙がこぼれそうになっている。これ以上ひなを傷つけるわけにはと思っていると、突然すごい勢いでリビングのドアが開かれ、鬼の形相の人が入ってきたのだった。春江、お前は一体何を考えてるんだ？退院して間もない人間に買い物に行かせるなんてどういう了見だ？しかもお前たちも一体どういうつもりだ？現れたのはド発展状態の義父だった。今にも義母や親戚に掴みかかりそうな勢いだ。葬儀の後、そのまま来たのか、義父はまだ喪服のままだった。あなた、葬儀は？義母の問いかけに答えるように、義父がこれまでの経緯を話し始めた。義父は葬儀を終えた後、一度自宅へ着替えに帰ったそうだ。
しかし、家に入ろうとしたとき、お隣さんに声をかけられたとのこと。ちょっと二宮さん、お宅のお嫁さん、今日が退院って言ってたわよね。ええ、これから向かうとこですが。余計なお世話かもしれないけど、あまり退院して間もない人に買い物なんて行かせるものじゃないと思うわよ。さっきお嫁さんをたまたまスーパーで見かけたんだけど、リュックに大量のお酒を詰め込んで、フラフラ状態で帰っていったわよ。お隣さんの話を聞いた義父は、自宅から急いで我が家にやってきたという。そして、義父が再び義母にどういうことかと尋ねると、義母は罰の悪そうな顔を浮かべたものの、すぐに言い訳を始めた。違うのよ。私は行かない方がいいって言ったんだけど、ゆいこさんが行くって言って聞かなくて、私は止めたのよ。この後に及んで、息を吐くように嘘をつく義母に、私は呆れてしまった。義父は相変わらず険しい表情を浮かべ、義母を睨みつけている。あの手この手を使い、この状況を打破しようとしている義母。嘘つかないでよ。おばあちゃんがママに料理とお酒を用意しろって言ったじゃん。だからママがリュック背負ってお酒買いに行ったのに、おばあちゃんが手がなくなったくらいで、大げさってママに。言い訳を続ける義母の言葉にかぶせるように反論したひなだったが、最後の方はおえつを漏らしながら泣き出してしまった。ひな、そんな嘘つかな。こんなに泣きじゃくる孫を見ても、まだ嘘だと言えるのか。義母の言葉に義父が反論すると、ようやく黙り込んだ義母。義父はさらに顔を赤くさせ、どんちゃん騒ぎしていた人たちは顔を青くさせた。ちょっと、手がないってどういうこと？義妹の問いかけに泣きじゃくるひなを抱きしめながら私は親戚や義妹に事故の経緯やその事故が原因で両腕をなくしてしまったことを話した。それを伝えるとさらに親戚や義妹は顔を真っ青にした。お母さん、話が違うじゃない。お姉さんの怪我は大したことないけど、お兄ちゃんが大げさで入院期間が長くなっただけって。まさか、切断してたなんて。義妹はショックのあまり少し震えている。どうやら義母は親戚や義妹に車とちょっと接触したと伝えていたそうだ。私たち夫婦が大げさで入院期間が長くなっているだけだから何の心配もないとみんなに報告していたことが分かった。親戚たちは義母から聞いていた話と違い戸惑い、当の義母は罰の悪そうな顔を浮かべている。リビングに重い空気が流れる中、会社へと行っていた優吾が帰ってきたのだった。優吾はリビングに入るなり、険悪な雰囲気と親戚たちが大集合していることに驚きを隠せない様子。何かあったのか？しかも、みんなどうして家に？怒りが収まらない義父がこれまでの経緯をすべて優吾に話をした。すると、みるみるうちに優吾の顔も般若のような顔に変わっていった。一体何考えてんだよ。やっていいことと悪いことの区別もつかないのかよ。何の恨みがあって、ゆい子にこんなひどいことをするんだ。優吾が義母に詰め寄ると、これ以上ごまかせないと思ったのか、今度は逆に開き直り始めた。結婚当初から気に入らないのよ。昔私の彼氏を取った女に似ていて、顔を見るだけで腹が立つの。それに、生きているんだから怪我のことをどう言ったって構わないでしょ？そんなに目くじら立てて怒ることじゃないと思うわ。それ、本気で言ってるのか？手がないくらい大したことないわよ。あんたたちが大げさなだけなのよ。親戚たちも義母の発言にかなり引いている様子で、優吾と義父に至っては噴火寸前。優吾が握り拳を作り、今にも手が出そうな状態になっていると、リビングに大きな音が鳴り響いた。その音の正体は、義父が義母の頬を叩いた音だった。突然のことで、
私たち周りも叩かれた本人ですら驚いた様子。しかし、義母はすぐに我に返り、叩かれたことに対して義父に抗議しようとした。何すん？しかし、義父の顔を見た瞬間、言葉を詰まらせた。なぜなら、義父の目には溢れんばかりの涙が溜まっていたからだ。お前は、自分の息子を守ってくれた結子さんに何も思わないのか？自分の身を挺して優吾を守ってくれた結子さんに感謝の気持ちをなぜ持てない？俺は結子さんや結子さんのご両親、ひなに対して申し訳ない気持ちでいっぱいだ。それは、お前は俺が惹かれそうになったら自分を犠牲にできるか？俺はお前のような自分の保身しか考えられない奴のために自分の命を差し出すことはできない。これからの人生、お前と過ごすのなんてまっぴらごめんだ。義父が義母にそう言い放つと、義父の言葉を理解したのか、義母は顔面蒼白に。俺も親父と同じ気持ちだ。二度と俺たち家族に関わるな。今後もし俺たちに近づいてきた時は、それ相応の対処をするから覚悟しておけよ。優吾がそう言い放つと、義父は私に向かって一礼をした。結子さん、退院おめでとう。そして、優吾を助けてくれて本当にありがとう。改めてお礼に伺いますので、今日のところは失礼します。お前たちも帰るぞ。義父はそう言うと、義母の手を引き、親戚たちも引き連れ、我が家を去って行ったのだった。その後、義両親はあの騒動の後、すぐに離婚が成立。義母は最後までごねていたそうだが、義父の気持ちが動かないとわかると、財産分与だけ受け取り、離婚に応じたそうだ。義母は行くあてがなくなり、義妹のところでお世話になろうとしたそうだが、今回の件で義妹にも愛想をつかされてしまい、絶縁を言い渡されたとのこと。次に証拠りもなく我が家に助けを求めてきたが、無視を貫き、優吾が遠方に住む厳格な義母の兄に今回のことを話し、田舎に連れて帰ってもらった。そして義母の兄は田舎に連れ帰り、根性を叩き直すと言っていたそうだ。それからしばらく経ってから、義母を連れ帰った義母の兄から優吾の口座に多額のお金が振り込まれた。どうやら慰謝料と迷惑料として受け取ってほしいとのことで、すべて義母の借金として今後働かせて回収するらしい。そういうことならとありがたく受け取ることにした。そして家族全員から見放された義母に残されたものは借金だけだろう。自分の行いを悔いて借金返済に勤しんでほしいと思う。その後の私はパートも辞め、再び専業主婦に舞い戻った。義手があるものの、やはり私生活は困難なことが多い。しかし、今回の件で私が義手だと知った義妹が、頻繁に我が家にやってきては、家事を手伝ってくれたり、買い物代行をしてくれたりしている。優吾やひな以外にも頼れる人がいて、心強い限りだ。また、優吾もキャリアを捨て、定時上がりの部署に移動してくれ、前よりも家にいてくれることが多くなった。ひなも受験生という傍ら、私のことを支えてくれている。家族に支えられながら、私は今日も生きている。家族のありがたみを感じながら、これからも家族と幸せな日々を過ごしていきたいと思う。